皆さんこんにちは、ヘアとシフォンのリスタートです。今回もですね、ショートのヘアカットをしていきたいと思います。まずは襟足の方をカットしていきます。前上がりになっていくようにカットしていきます。今までのショートヘアは前下がりというか前に集めていくスタイリングが多いヘアショートが多かったんですけれども、最近のショートはちょっと後ろに流すような形が多いので、後ろが長め の前上がりの形でアウトラインを切っていきます。で、後ろの段グラデーションもの前上がりの形で切っていきます。サイドの方も後ろのグラデーションと続くような形で前上がりで切って、後ろとラインがつながるように切っていきます。でトップの方は角を少し取るような形で左右合わせて、長さを合わせてカットしていきます。でこのお客様の場合、襟足が少し浮きやすいので、ちょっと小細工をして襟足が浮かないようにして、締まりがいいショートのシルエットにしていきます。そして軽さを必要なところに入れていきます。僕の場合アウトラインになる襟足の方は最後に見ながらカットしていきたいので、そこは取っておいて、で中段だったり上の方、ミドルセクションとハイセクションの方に軽さを入れていきます。そして最後に襟足をスライドカットで細かく見ながら締まりが良くなるように切っていきます。スタイリング剤は今っぽいツヤ感、濡れ感が出るようにオイルと、あとショートなのでスタイリング力もホールド力も必要なので、ワックスを一緒に混ぜてつけていきます。スタイリングの方はですね、後ろに流して今っぽくして、後ろの後頭部の方にボリュームが丸みが出るようにスタイリングしていきます。そして両アフターになります。
襟足もすっきりしてシルエットの綺麗なショートになりました。ショートヘアにするとイヤリングだったりとかピアスも映えてすごくおしゃれに垢抜けた感じになるので、ぜひ試してみてください。ご視聴ありがとうございました。